ございます。入ってるかな。今男性がね売られた曲なんですけどね、大体にして日本の失恋の歌っていうのはですね、今って明るくなくてですね、しっとりした感じで、大体東北かどっか行ってね、センターとかですね、カモミを見つめてヒルに塗っちゃったりするんですけどね、南米の方はだいぶ違いますね。そんなアンデスなんですけどね、一体どんなような風景をしているのか、皆さんご存知でしょうかね。アンデスの方行ったことがある方いらっしゃいます。素晴らしいですね。実は我々誰も行ったことないで、アンデスのところ、アンデスというところはどんなところなのか、そんな風景をね、思い描かせるような曲を2曲ほどやらさせていただきたいと思います。1曲目はね、草吹きの家、という曲です。これは歌なしですね。2曲目は、高原のどこかで、という曲です。この高原のどこかでっていうのはアンデスの方の古からの伝承曲にですね、日本の女性ばかりのグループのラス・セレシータスさんというグループが、歌詞をつけてました。日本の歌詞ですね。でその中にですね、遠くに見えてるアルパカの群れ、アルパカはご存知ですね。遠くに見えるアルパカの群れ、シークの音が高原に響く。シークっていうのは先ほど紹介したサンポーニャ、これ現地の言葉でシークと言います。シークの音が高原に響く。本当にね、アンデスっていうのはこういう風景なんじゃないかなっていうのを思わせるような曲ですので、ぜひお聴きください。ちなみにシークを吹く係の人をシーク係と呼びます。拍手ですね、今のはね。外にいる皆さん聞こえてますか？外に、拍手ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね。いきます。
いつだったかでしょうか、アンデスの風景が目に浮かびましたでしょうか。さて、アンデスといっても大変広くいろんな音楽があります。特にリズムがたくさんあるんです。では、このリズムを刻むのに重要な楽器を紹介します。まず、ボンボ、太鼓です。太鼓係のボンボですけども、日本の太鼓と違うのは、意外とこれ紙です。日本の太鼓と違うのは、牛の皮がなめしてありません。ここは剥げてしまいました、叩いたために。で、後ろも皮がついたものです。こっちはヤギだからヤマの皮でできてます。これがリズム、ボンボンっていう音がするからボンボンの名前だそうです。髪の毛生やそうとしてあまり叩くとこうやって剥げるので、あまり髪の毛の少ない人は叩かない方がいいみたいですね。そうですね。これになっちゃいけません。経営の人は相当来てますよね。帽子を取るとよくわかります。帽子はそれません。はい、これチャウチャウで。チャフチャスっていう、大体チャフってみんな言ってるんですけども、これです。これはヤギの爪の抜けたのをここにブドウのようにこうぶら下げてやります。意外とこれ単純なんですけども、振り始める時と音が鳴る瞬間が若干ずれるので、早めに振り始めないといいタイミングできないのがあって、意外とやってみると難しくてなかなか楽しめます。以上です。はい、今ですね、こちらの会場見ていただいて分かるかと思うんですけれど、織物素晴らしいのがですね展示してあります。織り方はそちらの方で先ほどね講習とか今もやってるんですけれど、素晴らしいですから後でゆっくりとですね、見ていってください。決して私たちが織ったわけではありませんので、よろしくお願いします。ゆっくりと見てください。それではですね、続きまして、古くから踊るための曲と、南米の、歌謡曲とかポップスに近い、比較的新しい曲のリズムのですね、違いを聴き比べてください。ベラティ、あなたのもとへと、ティンポアルティンポという曲を、2曲続けていきたいと思うんですけれど、ベラティというのは8分6拍子、日本人だとちょっと踊りづらいと思うんですけれど、ボリビアとか、南米の方はですね、それを聴きながら踊ったりします。日本人でちょっと慣れないリズムなんですけどね、ぜひお聴きください。次の曲はティンポアルテンポは後半の方ですね盛り上がるんで、もしくはそれこそ椅子を立ってですね、手をパンパンパンと上げて一緒に踊っていただければと思います。小さい子もですねこっち拍手してますんで、ぜひお願いします。ベラティです。
ellos, mires en le daremos tiempo al tiempo y nos dirán que seré. A ver si esto se muere, aunque no quieran abrir, si el vivir sin tu amor. Me reí tus palabras, con matas mis ilusiones, donde duelen visiones, mires desde, mires se muere. Le daremos tiempo al tiempo, quien nos diga que seré. A ver si esto se muere, aunque no quiera la vida, si el difícil. Yo tenía para amarte, alegrías que quedarte, caricias para darte, y mis manos a cuidarte. Yo tenía para darte. Me doy tus palabras, con que matas mis ilusiones, donde mueren ilusiones, mires deseos, mires se mueren. Le daremos tiempo al tiempo, que nos diga que se dé. A ver si esto se muere, aunque no quiera la vida. Yo tenía para amarte, alegrías que entregarte, caricias para darte, y mis manos a cuidarte. Yo tenía para darte.手拍子ありがとうございます。さて、駆け足でアンデスの音楽をご紹介してまいりましたが、いよいよ第1部最後の曲となりました。最近日本でも知られるようになってきたボリビアやペルーで行われる喧嘩祭り、隣り合う村同士の喧嘩をして、農作物の豊作などを願うお祭りなのですが、毎年死人が出るくらい本気のお祭りです。このお祭りをモチーフに都会で演奏されているのがティンクというリズムの曲なのですが、その代表曲「お嬢さん」という題名
イミリタイです。次はイミリタイやります。ラストです。これに構えまして一曲じゃあやらせて息が切れてます。50も半ば過ぎましたね。頭ヘロヘロです。皆さんこういろいろ提出者がある中でねみんないろいろ見たい中で
ここに足を止めてきてくださって本当に今日はありがとうございます。2度もありますね。小芋ちゃんという意味のトゥナパピータです。ありがとうございました。ミルパミルカさんにも今一度大きな拍手をお願いします。ありがとうございました。なお1時よりまた次の演奏が始まりますので、またよろしかったらまたおいでください。12時50分ですね。12時50分。2部はさらに面白くなってますので。ということですので、ぜひお越しください。ありがとうございました。ありがとうございました。
アンデスの風を感じていただけますか。どうもありがとうございました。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 子供だと勘違いして俺子供産んだのかと思ってさ、頑張るなって。どうもお久しぶりですどうも。いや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 そういうことじゃない。マインド違う。そういうことじゃないわ。まあ俺ちょっとあれ。どうもありがとうございました。よろしくお願いします。ありがとうございました。ごめんなさい、すいません。